88.6ぐらいでね。よし。はい、やりました。よし、いい火災ですね。よいしょ。火災も終わりました。はい、やりました。いいですね。はい、はい、アオリイカのお刺身、アオリイカ入りの焼きそばができました。それではいただきましょう。